覚悟しろよ。時間切れだ。なぜしか死んでもか。死んだ方がマシだ。小僧、名乗ってみろ。世の名はゾロ。何を。背中の傷は剣士の恥だ。見事。ルフィ、俺は負ける。俺の嫌いシスソンソン吸血集めエンディマイごめんぜ鬼キュー。ルフィは海賊王になる男だ。何してんのか。ここで何があった。いいもんだな、花見で一杯。ああ、チョッパー。花見で飲む牛乳もなかなかいけるぞ。さくらじゃなくて俺でした。スーパー